こんにちはです今日は iOS の iMovie で好きなところに音楽を挿入する方法を説明していきたいと思います。まずは BGM となる音楽を選んでいきましょう。 好きなように音楽を移動させてみましたが、移動できません。音楽の挿入は好きなとこにしたいですよね。ですがこの状態ではできません。ということでやり方を説明します。まず適当に音楽を選びます。音楽を挿入したい位置まで、 適当に入れた音楽を縮めていきます。縮めたら挿入したい音楽を選びます挿入した音楽の後ろに音楽を挿入しようと思ってもこの状態では入りませんなのでアクション状態で背面を選ぶようにしますそして編集ヘッドを 音楽を挿入したい場所まで持っていくと音楽が挿入できるようになります。最後に先頭の音楽だけ音量を下げればこれで好きな場所に音楽が挿入できます。 ご静聴ありがとうございました。また見てくださいね。